おはよう、こんにちは、こんばんは、アクユースです。そして今回はですね、先ほどインドネシアのスナックを食べていただいたんですけれども、今回はインドネシアのインスタント麺、おー、これめっちゃ有名で、インドミーっていう名前なんだけど、まあミーゴレン、ミーが麺で、ゴレンが炒めるとか、いや、揚げるとか。これ焼きそば、うん、これこっちが焼きそばで、こっちがまあラーメンっぽい、そう、ラーメンではないけど、汁が、汁割り、汁割りと焼きそばみたいな感じで、これが一番ノーマルな焼きそば、このミーゴレンっていうやつで、これ1個大体いくらぐらいと思う？70円とか60円ぐらいが日本だから、それ考えるとインドネシアで行くと10円か20円ぐらい。予想日本だと150円ぐらいするかなと思って、向こうで考えたらじゃあ50円ぐらい、多分2、30円だと思う、普通に袋で買ったら、やけど東京で買ったんで1個150円ぐらい、おおっていうか、そしたらさ、普通の日清焼きそばとかまあ同じぐらいね、値段的には、ね、日本で買ったら同じぐらい、まあ輸入しとるから、まあ今回この普通の焼きそばと、あとスペシャルチキンフレーバ ー、まあどっちかというとチキンラーメンっぽいやつと、あとソトミーっていう、ソトっていうインドネシア特有のスープ、多分飲んだ気がする、あそこで、やけど、まあその味だから今回3種類食べていきたいと思います、はい、なのでまず作りましょうか、はい、はい、OK、作っていきましょう。なのでまずこれ普通に開けて、で麺茹でて、で中のソースを後でぶち込むだけ、めっちゃ簡単、まあ日本のやつと同じ感覚やね、そうね、読んでもわからない。プロに目玉焼きが書いてあるから食べたいらしくて目玉焼き作ります。 OK、 入れよう。3分、あと何分で、この黒いやつがケチャップマニスっていう甘い醤油、で、この反対側の方が油、で、多分このシーズニングパウダー、多分味の素で、それを混ぜて焼きそば風に食べるっていうのがこれの食べ方です。匂いどう？なんかいい香り、食欲が出るような感じの匂い、お醤油なんだね、でしょ。じゃあ同じようにこのミーソトとスペシャルチキンフレーバーも作っていきます。OK、 全部作り終えたので食べていきましょうか、はい、じゃあどうしような、一番ノーマルな、でもこれ一番多分味濃いから、汁物からいこうか、じゃあこれがスペシャルチキンフレーバー、これがソトミーフレーバーで、これが分かる通りミーゴレンですね。はい、ということでじゃあチキンフレーバーから取っちゃって、いただきます。食ったことあったかなこれ、うん、いいんじゃない、ちょっと味薄いねこれ、美味しいやもん、優しい味、非常にね、日本の、日本のインスタント麺にも近い感じ、これ日本にもあるな、これあるねスペシャルチキンフレーバー、美味しい、違和感なく食べる、結構でも味が薄め、これね、汁もうまい、これはでももう全くインドネシア感じない、もう普通に日本にもある普通のラーメン、そんなに癖もないし、塩ラーメン、ね、マジで普通、これもう何にもインドネシアないっていうことは、これもこれも多分同じ感じで味が違うぐらいのと思うやん、これがソトミーフレーバーっていう、これがもうめっちゃインドネシア多分、予想はね、あ、冷凍いかが、9、まあ8かな、普通すぎて、俺もちょっと味薄いから7、まあ普通スタンダードな味って感じ、これにほうれん草とか野菜入れて、まあトッピングしてアレンジしても美味しいんちゃう、これ美味しい、オッケー、いただきまーす、外ですね、外身、うん、
全然違うわ、うん、こっちはちょっとインドネシア風味やね、うん、この外っていうさ、多分、うん、あのインドネシア料理屋行った時も、うんうん、スープで出てきたと思うけど、あー最初のスープ、あのちょっと癖が強いこのハーブ系の匂いのあるスープのラーメンバージョン、うんうん、そこまで癖強くないな、うん、これ、うん、こっち本当に日本人好みで、これはまあちょっとインドネシア風味っていうだけのことで、トムヤムとかそんなに感じよね、風味ぐらい、うん、全然汁も美味しくない、うん、お料理屋さんのスープはあのレモンが入ってたから爽やかに、ね、そうね、うんうん、確かに確かに、この臭みっていうかなんかあれが消されてたけど、うんうん、じゃあこれにレモン入れても美味しいかも、あ、そうだね、うん、さっぱりと食べれるね、外っていうそのスープ自体はめっちゃ黄色いんよ、はい、ということで最後、はい、ミーゴレン、これ一番有名で、これ一番美味しい、まあ一番最初に作ったからはだいぶ固まっちゃっとるけどこれ俺初めて食った時は感動した、なんか美味しい、感動した、ね、いただきます、これがミーゴレン、うまっ、ちょっと固まってしまってるからだけど、出来たてだったら美味しいね、あれは、うん、塩焼きそばって感じ、うん、味が濃い部分食べれてる、この辺か、うん、まあいいじゃん、これ美味しい、うんうん、ついてよ、やっぱうまい、うん、これはね、まあまあ全部どの国でも好まれるんちゃう、うん、そう、これが一番有名で、これが割とどの国でも売っとる、うん、やっぱ日本にはちょっとない味だね、うん、あんまないよ、うん、でもうまいよね、なぜか、うんうん、独特のソース、インドネシア、日本では売ってないソースやから、やっぱそれを使っとるから、インドネシアの良さ、うん、他で取り焼きそば、このソースは他の料理にも使う、うん、インドネシア料理では、うん、それさ、さっきのあの黒いやつ、そうそう、黒いやつで、それにオイルと塩が混ざっとるような、あと味の素っぽいやつ、冷凍は、うん、9だね、9か、これは10円、ちょっと固まっちゃって冷めちゃってるからね、そう、これに出来たてだと思う、10だと思う、素材とか、これと一緒に混ぜて食べるっていう、しやん、普通にこれだけ、レストランとか店で食べるときは、まあ、この同じようなミーゴレンっていう焼きそばがあって、それはなんかまあ店のオリジナルの焼きそばやから、野菜とかなんか混ざっとる、まあ焼きそばの具ありみたいな、具材ありみたいな感じで提供されるけど、これ自体はまあこのまま食べる、安くて美味しいから、もうなんか国民食みたいな感じでよくインドネシアのみんなは食べたりするし、ワルンっていう屋台みたいなのがあるよ、インドネシアいっぱい、それのうちの一つとしてこのインドミをなんかもう鍋で大量に作って、それをこう分けて、分けてあの提供するみたいなのもあるぐらい、まあこれがもう国民食みたいな感じで広まってる、そう、これ自体が安いやん、20-30円で買えるから買って、でまあその作る手間とかがあるから、それで150円とか100円とかで提供して、その差額分を利益として、そういうビジネスもあったり、ワルンっていうのがね、結構インドネシアでいっぱいあって、外で、まあ、屋台、そう、屋台でなんかいろんな食べ物、食べたりできるから、結構日本とは全然違う文化で、面白いんですよ、ね、楽しいね、うん、これの冷凍どう、これはね、もうこれと一緒やね、基本これインドネシアラーメン、こっちに日本のラーメン、でも好みあるやろ、好みで言うと、こっちの方が高いかな、まあ、インドネシアの、まあ慣れてないからね、うん、そう、1点下ぐらい、8、うん、で、これ9、9、うん、私は、まあこれは、まあ、ちょっと慣れてないから 7.5、 7.5、うん、これは、なんかね、普通の外よりも薄い、うん、6かな、ちょっと思っとった味と違った、うん、薄い、薄い方が、うん、食べやすいんじゃん、食べやすいけど、その最初のインパクトは少ない、うんうん、だから、うわ、うまっ、うん、とはなる、うんうん、そう、だから飽きずに食べれるっていうタイプですね、こっちが、うん、じゃあ、これ食べていきたいと思います、はい。
オッケー、だいぶ食べましたね。いやもうパンパンや。どれが一番美味しかった？いややっぱこれでしょ。これか、うん、これこれこれ、うん、でもまあレーティング的にはまあ同じぐらいだったけど、そう、まあでもこっちの方がどっちかしとね、焼きそばの、まあ、タイプが違うからな、うん、食べやすい、焼きそばの、まあそうね、俺も焼きそばが一番かな、うん、まあでも今回ね、ついに飲みを食べることできて、うん、はい、紹介できて嬉しかったです。インド民っていうのは国民食の理由が分かったね、うん、食べたらね、そう。で俺もジェロムに初めてなんかインドネシアの宝物持ってきたって言われて、なんやそれ、これが宝物らしいんで俺知って、いやうまいなこれってなってハマった時期がありましたね。それは大学1年生ぐらいの時、大学2年生か2年生か3年生の時、昼飯にずっとこれ食ってしまった。うますぎて、ね、そうそう、簡単に、うますぎてな、うますぎだ、金がなさすぎて。まあそれもあるし、まあうまいし安いし、うん、なかなかね食べられへんこれね、うん、輸入してくるわけやろ。あんまりでも田舎で売ってないかもね。いや田舎では売ってない、売ってないよね。東京もしかしたらおいらが知らんだけで、ね、インドネシアのそういうのを売っとるところがあるんかもわからんけど、だからあんまりなんかないイメージがあるけど、まあ、東京やったら別に買えるから、うん、そう、そう、もしまた食べたかったら送るんで、うん、東京から。はい、ということで今回ついに食べれて、うん、紹介できて、はい、よかったです、うん、ということで皆さんチャンネル登録、シェア、ライク、コメントお願いします。お願いします。バイバーイ。バイバーイ。